今回はなんだかとっても気になっちゃうタイトルの本をご紹介します。それがキャメレオン武田さんのお金が増えすぎちゃう本です。しかも著者のキャメレオン武田さん曰く、この本は読んだり眺めたりしているだけでも金運がぐんぐん上がってしまうそうです。なんだか怪しいですよね。私も正直最初は半信半疑で本を手に取ったのですが、いざ読み出すとワクワクする気持ちがどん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 湧いてきて、読み終わる頃には豊かなフィーリングにどっぷりと浸かることができました。本当にお金が増えすぎちゃうの？どうやって？気になった方はぜひ動画を最後までご覧になってみてくださいね。皆さんごきげんよう。幸せ図書館の館長のことぞらです。このチャンネルでは主にスピリチュアルをテーマとして様々な本を紹介しながら、皆さんが今日から実践できてワクワクハッピーになれるような情報をお届けします。今回ご紹介する本はキャメレオン武田さんのお金が増えすぎちゃう本。キャメレオン武田さんといえば、著書の累計発行部数が77万部を超える大人気の占い師さんです。この本ではすぐに取り入れられる金運アップの習慣、アファメーションやイメージワーク、そしてキャメレオン武田さんが描いた開運アップの絵などが盛り込まれています。 Amazon のレビューを見ても本当にお金が増えましたといったような感想があり、すでに絶大な効果を感じている人もたくさんいるようです。これはどんなことが書かれているのか、ますます気になりますよね。この本ではお金の流れを良くするためには自分のエネルギーを整えることが大切だということが言われています。皆さんもご存知かもしれませんが、お金とはエネルギーです。お金を使ったり受け取ったり、受け取った代わりに何かを渡したり、つまりお金を使うことはそのようなエネルギーの交換と言い換えることができます。キャメレオン武田さんはこのエネルギーの流れを良くすればお金の巡りが良くなっていくと言います。そしてこの本では自分の周りのエネルギーの流れを整える方法が紹介されています。全てはつながり合っているため、一見お金とは関係ないようなことに思えても、エネルギーの滞っているところを直すと金運アップにつながるとのことなのです。ではエネルギーの流れを良くするために具体的にどんなことをやればいいのでしょうか。今回は5つの項目をピックアップしてお話ししていきますね。1. 好きなものに囲まれよう。 2. 設定の法則を活用しよう。 3. お金があることを当たり前だとイメージしよう。 4. 金流を宇宙から下ろすワーク。 5. 豊川稲荷に行こう。では一つずつ解説していきますね。 1. 好きなものに囲まれよう。いらないもの、使っていないもの、ワクワクしないものは手放してしまいましょう。こうしたものを手放すことで、よりレベルが上がったものが思わぬ方向から入ってきます。反対にちゃんと活用するものや好きなものだけに囲まれていると、そのいい波動はあなたを取り巻く全てのものに広がるので、あなたの世界は好きなこと、もの、人だらけになっていくとキャメレオン武田さんは言います。また物がごちゃごちゃしていないこともすごく重要だそうです。例えばバッグや化粧ポーチ、引き出し、お財布の中などがごちゃごちゃしていないでしょうか。冷蔵庫や食器棚に不要なものを入れっぱなしにしていないでしょうか。キッチン周りは金運や家族運を左右しやすい場所なので、常にきれいにしておくことが大事だそうです。指の入ったお皿やコップも手放し、きれいなものを使うことを意識しましょう。私の場合は自分が使うコップも何でもいいやではなく、ちゃんとお気に入りのものを使用するようにしています。お気に入りのマグカップやグラスで飲み物を飲むという、それだけでも気分が上がるし幸せを感じられるからです。一見ささやかに思えるかもしれませんが、このような幸せ、嬉しい、好きというポジティブなエネルギーこそがさらなる良いエネルギーの流れを運んでくれるのでしょうね。不要なものは手放し、好きなものに囲まれる生活というのは、それだけでも豊かさを感じられそうです。まずは自分が日々使っている持ち物から見直してみるのはいかがでしょうか。では2つ目、設定の法則を活用しよう。キャメレオン武田さんは
自分に起きることを先に決めてしまう設定の法則を活用することをおすすめしています。特に効果絶大なのが、お金は支払うとたくさん戻ってくるという設定をすることだそうです。やり方はとても簡単、決めるだけです。例えば何かを勉強している人は、その勉強代を回収するだけでなく、その投資が何倍になるのかを設定してみましょう。自分が今日いくら使って、それが何倍になって返ってくるか、それは自分自身で自由に決められるものなのです。お金が何倍にもなって返ってくると思うと、お金を使うことが楽しくなりますよね。このようにお金を支払うことを喜ぶ、笑顔でお金を送り出すということも、エネルギーの流れを整えるためには重要なポイントだそうです。というのも、出す流れがスムーズだと入ってくる流れもスムーズになるからです。何か出費があった時も、いやいやではなく、何倍にもなって戻ってくるのだから、笑顔で送り出そうと心に決めて送り出してあげましょう。お金が出ていく時に怖さや不安を感じてしまうという人は多いのではないでしょうか。不安や怖さが出てくるのは、心のどこかでこのお金を使ったら戻ってこないかもしれないという思いがあるからかもしれません。ですが、そんな時にこそ設定のパワーを借りましょう。どんな設定をするのもあなたの自由という言葉を聞くとワクワクしちゃいますね。皆さんであればどんな設定を作りますか？それでは3つ目、お金があることを当たり前だとイメージしよう。私たちは常に波動を出しています。波動とは感情の波のこと。そしてこの波動によって、今という現実が作られているのです。引き寄せに関する本を読んだことがある方は、なんとなくは知っているかもしれませんね。欲しいものや、こうなって欲しいという状態をリアルにイメージして、あたかも手に入れたかのような感情を味わうことで、実際に欲しい現実を手に入れることができるというものです。そしてこのような感情、すなわち波動を活用するのが当たり前ワークというワークです。やり方は簡単。当たり前に何でも買って何でもゲットしている自分をイメージしましょう。クレジットカードが無限に使えて、お財布の中のお札は使っても減ることがなく、それどころかわかめのようにどんどん増えていくイメージを描くのです。また言葉を発するときには、当たり前にその状況を体験しているかのように説明することが重要だそうです。文字に書くときも、当たり前にその状態を体験した日記を書くようにします。こうすることで、豊かだなぁと思えたらこっちのもんですとキャメレオン武田さんは言います。このいい波動は、お金はもちろん、人、物、こと、あらゆるものを引き寄せてくれるそうです。無限に使えるクレジットカード、わかめのようにお札がどんどん増えていくお財布、これらを手にしたら何を買おう、そんなことを想像するとワクワクしますよね。お金を稼ぐことは大変、お金がないのが当たり前、このように思っている自分がいるのなら、その当たり前を書き換えるために、このワークを毎日実践してみるのがおすすめです。お金があることが当たり前の自分をイメージしたり、そのような状況を言葉に書き出したりしているだけでも前向きな気持ちになれるので、ぜひやってみてほしいワークの一つです。次はもう一つおすすめのワークを紹介しますね。4、金流を宇宙から下ろすワーク。お金の流れが急激に良くなって、金流と仲良くなれる最強ワーク、それがこの金流を宇宙から下ろすワークだそうです。ワークの説明を本から引用させてもらいますね。まずは、頭の上から透明な筒が宇宙につながっているのをイメージします。次に心の中で、金流さん降りてきてと唱えます。そして頭上に少しだけ自分のエネルギーをポコッと出すイメージをしましょう。するとエネルギーをポコッと出した瞬間に、宇宙から金流が降りてきます。金流が降りてくると、ものすごい量の黄金の滝のようなお金のエネルギーになり、止めのなくザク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 と、あなたの体を突き抜けて、
足裏から地球の中心まで進んでいきます。これを深呼吸しながら堪能します。そして今度は金流が地球の中心からあなたを通って宇宙に登っていきます。そうすると心地よく体は温かくなります。このワークは金運の流れが良くなるだけでなく、グラウンディングといって地球としっかりつながることで心身を安定させてバランスを整える効果もあるそうです。私も実際にやってみてお気に入りのワークの一つになっているのですが、このイメージワークをやると明るく穏やかな気持ちになれます。瞑想のように毎日取り入れてみることで人生そのものがエネルギーに満ちたパワフルなものに変わっていきそうです。皆さんもワークを実践した感想などぜひ聞かせてもらえると嬉しいです。それでは5番目、豊川稲荷に行こう。本書には運気アップを叶えてくれる神社などがいくつも紹介されているのですが、そのうちの一つが豊川稲荷です。愛知県豊川市の豊川稲荷の奥の院では石をカチカチと打って切り火をしてくれるそうです。この際にお財布を開けて切り火をしてもらうといいそうです。ちなみに東京の赤坂にある豊川稲荷別院ではお参りをする前に大黒天にお水をお供えすると大黒天が金運アップの強い味方となってくれるそうです。また境内の弁財天さんに卵をお供えすることで弁財天さんのお使いである白蛇様ともコンタクトが取れて家に遊びに来てくれるようになるそうです。豊川稲荷というと日本三大稲荷の一つで商売繁盛の神様として知られています。全国からおよそ500万人もの参拝者が訪れ、名だたる企業もお稲荷様を信仰されていますよね。近くに住んでいないとなかなか訪れることは難しいかもしれませんが、もし行く機会があればぜひ参拝してみるのはいかがでしょうか。敬意と感謝の気持ちを忘れず決意を伝えることで神様のお力を借りれるかもしれません。ではまとめに入っていきます。 1. 好きなものに囲まれよう。不要なものを手放し、活用するものや好きなものに囲まれた生活を過ごしましょう。 2. 設定の法則を活用しよう。使ったお金は増えて戻ってくるという設定を自分で作ってみましょう。 3. お金があることを当たり前だとイメージしよう。無限に使えるクレジットカードやお札が増え続けるお財布などお金が豊かに流れ込んでくる自分をイメージしてみましょう。 4. 金流を宇宙から下ろすワーク。日常的に取り入れることで金流からのパワーをいただきましょう。 5. 豊川稲荷に行こう。敬意と感謝の気持ちを忘れず参拝し、神様の力添えをいただいてみてはいかがでしょうか。今回は以上となりますが、いかがでしたか。この本では他にもキャメレオン武田さんが実際に行って金運がすごく上がったというパワースポットなど惜しげもなく情報として提供してくれています。今回紹介しきれなかったワークなども多数掲載されているので、気になった方はぜひ本を買って読んでみてください。また本書の後半ではキャメレオン武田さんが書いたパワーアートがたくさん掲載されています。金運の神様とつながるための真言も書かれているので、絵を見ながら唱えてみることをおすすめします。ちなみにもし本を買うのであればカラーで読んだ方がよりこの素晴らしさを感じられると思うので、紙の本かカラーで読める媒体で見ることをおすすめします。この本は読んで終わりではなく実践することに意味があると思います。ここで紹介されているものはどれも気分を明るくしてくれるようなワクワクするものばかりで、金運を上げたいという人だけでなく楽しく元気な気持ちになりたいという人にも本当におすすめです。読んで実践することで気持ちよくなれることは間違いないので、皆さんもぜひ知って終わりではなく実際に行動に移して効果を体感してみてくださいね。今後も今日から使えるワクワクするような情報を発信していきたいと思うので、このチャンネルが良かったと思った方はLikeボタンやチャンネル登録をしてもらえると嬉しいです。それでは皆さん、今日も素敵な一日をお過ごしください。愛を込めて、琴空より。